この日本丸は1930年に建造された練習帆船で、世界の海で約54年間活躍、地球を 45.4 周する距離、延べ183万 km を航海し、1万1500名もの実習生を育てた。1984年からは、旧横浜船橋の石造りドックに保存、船体の点検や補修が行われ、一般公開へ、船の生活を体験できる海洋教室や、すべての帆を広げる双帆展帆などを定期的に行い、帆船の魅力を伝えている。みなとみらい21の開発により、日本丸メモリアルパークの一部として整備された、国の重要文化財に指定、海事遺産としての価値も認められ、横浜市が管理している。